おはようございます。今日は、福島県矢祭の滝川渓谷に来てます。多分もう紅葉がね終わっちゃいますね。これが滝川渓谷の地図なんですけど、結構滝が多いんですよね。楽しみです。紅葉も綺麗だといいんですけど。では頑張っていきましょう。どれぐらいかな。まだ紅葉ありますね。おお、どうでしょうか。こんな感じですね。今ちょうど6時半です。6時半出発。ちょっとね、霧がかかってますね、今日。まだちょっと暗いです。晴れてくれればいいんですけどね。どうでしょうか。沢の音が聞こえてます。でもすごく気持ちいいです。これ見てください。すごいです。晴れてくれればいいんですけどね。予報では晴れだったんだけど、まだ曇ってます。神社がありますね。滝川神社ですね。どうもよろしくお願いします。安全に行ってきます。
だよね。綺麗だね。紅葉が見どころですね。まだ2丁目ですからね。1丁目までまだまだそうです。このね、内場が揺れてるので滑りやすいんですよね。ちょっと気をつけていきます。紅葉もね、今週が最後かもしれないですね。間に合ってよかったです。咲いててくれました。はい、また先が見えてきました。いいですね。
や、いい。ここはわかりました。よいしょ。こんな感じですね。この先にまた橋がありますね。ここは7丁目みたいですね。乾杯の滝というといるかな。紅葉ロードかな。綺麗です。ね。あとね、1週間か10日ぐらい前に来たら紅葉のピークだったでしょうね。でも今でも綺麗です。が稜線を照らし澄んだ空気が胸を満たしてゆく歩き慣れた道それでも新しく今日という一日が静かに始まる風の向こうへ視線を上げて果てなく続く空と山を抱く急がなくていい一歩ずつでいい楽しみながらこの道を生きてゆく時を重ねて出会いと別れをここに連れてきた疲れた夜に目を閉じればほらあの壮大な景色が背中を押す風の向こうへ歩き続けてま
年を重ねても変わらぬものは山を思う気持ち、それだけでいい。たとえ立ち止ま